こんにちは、リリナナです。今日はこちらのバッグの編み方の方を説明していきたいと思います。でこちらのサイズの方は横がだいたい30センチ、高さの方が18センチぐらい、底の部分ですね、底の部分がだいたい15、6センチ、ここのマチの部分が10センチぐらいになっています。でバルキーヤーンの方などなかなか手に入らないっていうお話もいただくし、持ち手の方ももう皆さんこれを持っているっていうわけではないと思うので、そちらの方の説明だったりお話だったりは前回の次回の予告の動画でお話ししていますので、もしよかったらそちらの方をご確認ください。そちらの方でいろいろ説明をしています。で今回は動画の方が長くなってしまうと思うので、まあ、何本かに分けて動画がアップされると思うんですけども、私は結構説明が長くて結構くどいのでご理解いただければなと思います。ぜひ早送り機能などを使いながら見てみてください。はい、では材料の方を説明していきます。とまずはバルキーヤーンの、私は今回ブラウン、こちらの方でベースの方のバッグの方を作っていきます。こちらの方を3玉ちょっと、4玉あると1玉ちょっと巻き直しちゃったんですけど、4玉あるといいかなと思います。3玉と半分までは使わなかったかな。でも編み方によって編み癖によって違うと思うので4玉あると安心かなと思います。でもし違う糸を使う方はこちらだと 50g で 40m なので、それの4玉分、これを目安にしていただけたらなと思います。で持ち手の方で私はここ色を変えたんですけども、もちろん一色でもいいと思います。で今回はグレー、こちらの方で色を変えて編んでいきます。こちらの方は2玉なので全部で5玉から6玉あると安心かなと思います。やっぱりさすがに軽い糸だなとは思ったんですけども、6玉ぐらい使うと結構ずしっとくるかなっていうのはありました。もうすっごい軽いっていう感じではないんですけど、まあ、他の麻紐だったりとか T シャツやんとかそれよりはまあ全然軽いんですけど、ちょっとやっぱりたくさん糸を使うので重みがあるような気がします。でもし持ち手の方をお持ちであれば、こういうパチンって止められるような持ち手で、お話を聞いたのが結構手芸屋さんでも売っているよって、手芸屋さんで買いましたっていうお話もいただいたので、気になる方は手芸屋さんとかでチェックするのもいいかなと思います。1本持っていると結構いろいろ使い回しができるので、私は便利かなと思いました。で今回使っていくのが15針ですね、6ミリの方、こちらの方を使っていきます。でよく15針持ってないっていうお話をいただくんですけども、もちろん9号針でもいいと思います。だけどその時はサイズが変わってしまうと思うので、それはまあご自身の判断っていう感じでお願いいたします。もちろん何号でも編めるので、まあ、サイズは変わってきてしまうんですけども、必ず10号じゃなくちゃいけないっていうことはないので大丈夫です。でハサミととじ針、とじ針はちょっと太いものがいいと思います。糸の方が太いので太いとじ針ですね。あとはもし必要であれば段数マーカーとかを用意しておいてください。はい、ではざっと流れの方を説明していきます。模様バッグの編み方ということで、今回はちょっと長いので2枚になっています。で動画の全部の動画の一番最後に静止画の方を載せておきますので、もしよかったらスクショなどして見てみてください。でまずはバルキーヤーン、私はこのネイビーって書いてあるのは試作で作った方ですね。試作の方で作った方は4玉、3玉ちょっとっていう感じです。先ほども、まあ、ご説明したんですけども、で持ち手のベージュのところですね、ここの部分は2玉なので1玉で
1色で作る方は6玉ぐらい必要かなと思います。で15針の6ミリで、底の部分は1段から8段で増し目をしながら編んでいきます。で模様編みが3箇所あるんですけど、ここのこうお山になってるギザギザしているところと真ん中の部分と、今度はこう反対な感じですね。で模様編み1、模様編み2、模様編み3っていう感じで編んでいきます。でその後は持ち手っていう感じで編んでいくので、多分底の部分、模様の部分、持ち手の部分って3つぐらいに分けての動画になってしまうかなと思うんですけども、模様の方がやっぱり1段ずつ目数が変わってくるので、ちょっと説明が長くなってしまうと思うんですけども、ご理解いただけたらなと思います。はい、では編んでいきたいと思います。ちょっと長いんですけども頑張っていきましょう。まずは鎖編み18目でスタートをしていきます。はい、糸端の方を持ってまずは鎖編み18目編んでいきます。一度キュッと引き締めて、ここから鎖編み18目、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14、15、16、17、18、18目編めました。はい、では1段目はまずは細編みを1つ編みます。で次は細編みを16目、次の目からですね。で一番最後のところに増し目というか細編みを3回1つの目に編みます。で次からは細編みを16目、で最後は増し目、全部で38目にしていきます。はい、鎖編みを18目編んだら鎖1つで立ち上がります。裏山を見ながら私は編んでいきます。裏山じゃなくても大丈夫です。上から1個、2個目、2個目の裏山にまずは細編みを1つ、次の目から細編みを16目編んでいきます。1、2、石焼き芋が来てるんですけど、なんで今、はい、では16目編んでいきます。はい、細編みの方を16目編んできました。で一番最後に余っているので、ここに細編みを3回入れます。1回で同じ目に針を入れて、針の向こう側に糸端を持ってきて細編みで、同じ目に針を入れて、今度は針の上に糸端を持ってきて細編みで、こうするとここの穴が大きく開かずに編めると思います。次の目からまた細編みを16目編んでいきます。1、その時に編みくるみながら編むといいと思います。2、3、はい、細編みを16目編んできました。で1つ残っていると思うので、ここに細編みを2回入れます。1回、2回で、これが立ち上がりの1目で、ここに細編みの頭があります。足を見るとここにピッピッとあるので、細編みの頭、ここに針を入れて引き抜きます。でこれで1段目が編めました。はい、次は2段目。2段目は増し目で細編みを16で、増し目を3回します。これは3回繰り返すっていうことになってます。で細編みを16で、増し目、これは2回繰り返すってことですね。増し目を2回、全部で44目にしていきます。で楕円の方が編める方は8段までぜひ編んでみてください。はい、では鎖1つで
立ち上がります。根元のところに増し目、1回、2回、次の目から細編みを16目編んでいきます。1、2、3、はい、細編みの方を16目編んできました。で、今度は3箇所で増し目をします。次の目には1つの目に細編みを2回、次の目にも細編みを2回、で次の目にも細編みを2回、で次の目からまた細編みを16目編んでいきます。1、2、3、はい、細編みを16目編んできました。で、今度は増し目を最後に2回していきます。1つの目に細編みを2回、で次の目にも増し目ですね、細編みを2回、で、ここが引き抜いたところで、小さいんですけどここに立ち上がりがあります。で、これが細編みの最初の頭ですね。足があると思うのでここが最初の頭になります。ここに引き抜きます。これで2段目が編めました。はい、次は3段目。3段目は増し目、細編みとまず編みます。で、次の目からまた同じように16目、で増し目、細編みというのを3回繰り返します。で、また細編みを16目、で増し目、細編みというのを2回繰り返して全部で50目にしていきます。はい、では鎖1つで立ち上がります。で、引き抜いたところと同じところですね、根元のところに増し目、で次の目には細編みを1つ、で次の目から細編みを16目編んでいきます。1、2、3、はい、細編みを16目編んできました。で、そしたら増し目、細編みというのを3回繰り返します。次の目から増し目、で次は細編みを1つ、でこれを繰り返します。増し目、細編みを1つ、増し目、細編みを1つ、次の目からまた細編みを16目編んでいきます。1、2、3、はい、細編みを16目編んできました。で、そしたらまた増し目、細編みというのを2回繰り返します。増し目、細編みを1つ、増し目、細編みを1つ、で引き抜いたところ、立ち上がり、最初の目、最初の目に針を入れて引き抜きます。で、これで3段目が編めました。はい、次は4段目。4段目は細編みを2回編んだ後に増し目をします。で、次の目から細編みを16目、で次は2増し目というのを3回繰り返します。次から細編みを16目、で2増し目というのを2回繰り返して全部で56目にしていきます。はい、では鎖1つで立ち上がって、まずは根元に細編みを1つ、次の目にも細編みを1つ、細編みを1回2回と入れたら、次の目には増し目、1つの目に細編みを2回入れます。で、次の目から細編みをまた16目編んでいきます。1、2、3、はい、細編みを16目編んできました。
で、そしたらまた2位増し目というのを3回繰り返します。1、おっと、2で増し目で、また繰り返します。で、次の目からまた細編みを16目編んでいきます。1、2、3、はい、細編みを16目編んできました。で、また2位増し目というのを2回繰り返します。1、次の目、2で、次は増し目で、また1、2で、次は増し目で、次引き抜いたところ立ち上がり、最初の目、最初の目に針を入れて引き抜きます。で、これで4段目が編めました。はい、次は5段目。5段目は増し目細編み3とまず編みます。で、次から細編みを16目、で、増し目細編み3っていうのを3回繰り返します。で、次から細編みを16目、で、増し目細編み3っていうのを2回繰り返して、全部で62目にしていきます。はい、ちょっと下を変えました。茶色なので、下が茶色だと見づらいかなと思って、ちょっと下に板を引いています。鎖一つで立ち上がって、まずは根元に増し目をしていきます。増し目で、次の目から細編みを3回、1、2、3で、次の目から細編みを16目編んでいきます。1、2、3、はい、細編みを16目編んできました。で、そしたらまた増し目細編み3というのを3回繰り返します。次の目に増し目で、次から細編みを3回、1、2、3で、また増し目で、細編みを3回、1、2、3で、増し目、1、2、3。次の目からまた細編みを16目編んでいきます。1、2、3。はい、細編みを16目編んできました。で、また増し目細編み3というのを2回繰り返します。増し目細編みを1、2、3、増し目1、2、3で、引き抜いたところがあって、立ち上がり、最初の目、最初の目に針を入れて引き抜きます。で、これで5段目が編めました。はい、次は6段目。6段目はまずは細編みを2回で、増し目をして細編みを2回というのを編みます。で、次の目から細編みをまた16目で、次2増し目にというのを3回繰り返します。で、次は細編みを16目で、最後にまた2増し目にというのを2回繰り返します。全部で68目にしていきます。はい、では鎖一つで立ち上がります。根元に細編みを1つ、次の目にも細編みを1つで、次は増し目をします。1、2編んで増し目で、また細編みを2回、1、
2増し目2と編みました。で次からまた細編みを16目編んでいきます。1、2、3、はい、細編みを16目編んできました。で次からまた2増し目2というのを3回繰り返します。1、2で増し目で1、2でこれを繰り返します。で次からまた細編みの方を16目編んでいきます。1、2、3、はい、細編みを16目編んできました。でまた2増し目2というのを2回繰り返します。1、2増し目、1、2、1、2増し目、1、2で引き抜いたところ、立ち上がり最初の目に針を入れて引き抜きます。でこれで6段目が編めました。はい、次は7段目。7段目はまずは細編みを5回編みます。でその後に増し目で、次からまた細編みを16目で、5増し目というのを3回繰り返して、細編みを16目で、最後は5増し目というのを2回繰り返します。全部で74目にしていきます。でいつもとちょっと楕円の編み方がちょっと違うとは思うんですけども、まあ、最後の目数が合っていれば大丈夫です。80目になるまで編んでみてください。で増し目の入れ方っていうのはいろいろあると思うし、私も最初編んでいた時とちょっと変わってるんですけども、なるべく歪まないように編みたいなと思って、このような感じで最近は編んでいます。なので、自分でいつも編んでるように編んじゃって大丈夫です。はい、では鎖一つで立ち上がります。でまずは細編みを5回根元から1、2、3、4、5で、次は増し目で、次の目からまた細編みを16目編んでいきます。1、2、3、はい、細編みの方を16目編んできました。でまた5増し目というのを3回繰り返していきます。1、2、3、4、5増し目で、これを繰り返します。次からまた細編みを16目編んでいきます。1、2、3、はい、細編みを16目編んできました。でまた細編みを5回で増し目というのを2回繰り返します。1、2、3、4、5で増し目で繰り返します。1、2、3、4、5
増し目で引き抜いたところ立ち上がりで最初の細編みの頭ですね、頭に針を入れて引き抜きます。でこれで7段目が編めました。はい、次は8段目。8段目は増し目細編み6と編みます。で次から細編みを16目で増し目細編み6というのを3回繰り返して、細編みを16目で増し目細編み6というのを2回繰り返して全部で80目にしていきます。底の部分はここの8段目までで終わりになります。はい、では鎖1つで立ち上がります。で根元には増し目細編みを2回、次の目から細編みを6目編んでいきます。1、2、3、4、5、6で次から細編みをまた16目編んでいきます。1、2、3、はい、細編みを16目編んできました。でまた増し目細編み6というのを3回していきます。増し目細編みを1、2、3、4、5、6でこれを繰り返します。増し目1、2、3、4、5、6。次の目からまた細編みの方を16目編んでいきます。1、2、3。はい、細編みを16目編んできました。でまた次から増し目細編み6というのを2回繰り返します。増し目細編みを6回、1、2、3、4、5、6で繰り返します。増し目1、2、3、4、5、6で最後まで編んできたので引き抜いたところでここに立ち上がり最初の目、私は結構最初の目に針を入れて引き抜いた時にここの目をキュッと小さくしてしまうので、あんまり引き抜いたところが目立たなくてこう説明するときに分かりづらいと思うんですけども、結構小さくするとあんまり立ち上がりがくっきりならなくていいかなとは思います。まあ、分かるのは分かるんですけど。でこれで8段目編めました。で8段目編んでシッと広げると、そこまでここが歪んでないかなとも思います。で大体大きさの方が24センチ弱ぐらい、23センチぐらいかなになっています。はい、次は9段目。9段目は1つの目に1つずつ細編みの方を入れていきます。増し目など増減なしで編んでいきます。上と一緒で80目になります。はい、では鎖一つで立ち上がって根元にまずは細編みで、次の目にも細編みという感じで一つの目に一つずつ細編みの方を入れてぐるっと最後まで編んでいきます。全部で80目にしていきます。はい、ぐるっと一周細編みの方を入れてきました。で引き抜いたところ立ち上がり最初の目、最初の目に針を入れて引き抜きます。でこれで底の部分
からずっと編んできて9段目まで編めました。で、次から模様の方に入りたいと思います。